今回ご紹介するのは、フェラーリ 296GTS です。ビアンコチェルビーノの外装色が造形美を清烈に際立たせ、光の加減で豊かな陰影を描きます。内装はロッソフェラーリ。情熱的な赤がキャビンを包み、座る瞬間から高揚感を生みます。LED 付きカーボンファイバー製ステアリングホイールが手元を引き締め、意図した操作を直感的に導きます。スクーデリアフェラーリフェンダーエンブレムが誇りを語り、20インチダイヤモンドカット単造ホイールが足元を精悍に装います。オープントップの風とともに日常に特別な時間を運ぶ一台です。